みくまんです。今回コストコで買ってきた商品のご紹介をしていきたいと思います。今週はいろいろな新商品が売られてました。まだまだたくさん新商品ありました。初めて見かけるメモリーフォームバスラグ 60cm×91cm、 お値段が1298円でした。色は4色ありました。私の家に使うには大きすぎるバスラグだったので買わなかったんですが、すごくふわふわしてて良かったです。あとは初めて見かけるエコベールトイレクリーナー 750ml×2本入り、お値段が1288円というものも売られてました。この前はエコベールの洗濯用液体洗剤が売られてるとお話ししたんですけど、トイレクリーナーまで新登場してました。エコベールの食器用洗剤が私はお気に入りでした。今は全然売ってないですね。あとおもちゃコーナーで子供用電動乗用カー 35,580 円というものが売られてました。こんな感じで緑色のトラクターだったりヘリコプターもありました。結構お値段高いんですけど、電動で動くって考えるとすごくいい商品なのかなと思いました。ぜひ気になる方買ってみてください。3歳から5歳用です。あとはお酒コーナーで見かけたパークランドカナディアンウイスキー 1.75 リットル入り、お値段が2668円というものが売られてました。初めて見る気がします。あとはベーカリーコーナーでチョコクランベリーロール8個入り、お値段が858円というものが売られてました。チョコとベリーが入ってるんだと思います。私はこの手のセミハードパンっていうんですかね、そういうのは昔は好きだったんですけど、今は柔らかいパンの方が好きで、ちょっと好みではなかったので今回は見送ってきました。パン好きな方には良さそうですね。あとお肉コーナーでの新商品、北海道産黒毛和牛ロース、和牛4等級ロースステーキ 100g あたり698円、こんな大きいステーキも売られてました。すごいサシが入ってて、私は赤身の方が好きなのでお値段も張るので買わなかったんですけど、すごく立派な黒毛和牛が売られてました。あとはコストコではもうプール用品だったりバーベキューのシーズンのものがたくさん置かれるようになったんですけど、その中でも岩谷のフラットツイングリルカセットガス、お値段が 15,980 円というものがすごく気になっております。バーベキューとか全然しないんで、いらないんですけど、ガスカセット缶で使えるとなると災害用にもなりますし、何より色合いがとても綺麗でちょっと気になってます。この商品はクーポン来た時からすごく気になってる商品なので、割引されたら考えようかなと思ってます。あとは長崎島原手延べそうめん 1kg×2袋入り、お値段が1088円というものも売られてました。夏はそうめんいいですよね。あとは初めて見かけるスープリゾットバラエティアソートパック、お値段が1358円というものも売られてました。あとは久しぶりに見かけるとちおとめいちごプリンの素マンゴープリンの素、お値段が798円というものも売られてました。牛乳を加えるだけで簡単にできるプリンですね。マンゴーもいちごも買ったことないです。じゃあ早速紹介していきたいと思います。今回買ってきた合計点数18点、合計金額 23,71 円でした。それでは早速紹介していきましょう。まずはじめにトータルケアシステマ EX134g×3本、 30g×2本入り、お値段が988円でした。できれば割引の時に狙って買いたい商品だったんですけど、もうストックがなくなってしまったので購入です。続いて酸素ヘルスケアマスク小さめサイズ 50枚×3パック、150枚入り、お値段が通常1148円のところ150円引きしてて998円でした。1枚あたり7円です。こちらの商品頼まれてきた商品です。マスクの在庫はもう安定してますね。買える時に買えて嬉しいです。続いてピファールマスターシールフレッシュボックス5個入り、お値段が2998円でした。1個あたり600円です。いろいろな大きさのものが5個入ってます。こちらの商品家族に頼まれてきた商品です。コストコで売られているガラスのアジアン系の柄の密封容器、前に2回買ったことがあるんですけど、蓋がどうしても壊れてしまって、
あんまり使い勝手は良くないみたいで、ティファールのこのタッパーをアウトレットで1個試しに買ってみたところ、すごく使いやすくて良かったみたいなので、こちらの商品をコストコで追加購入です。うちのお母さんはこれが一番使いやすいと言ってました。やっぱり漏れないのが一番いいですね。続いて岡本グローブ M サイズ100枚入り、お値段が1158円でした。1枚あたり12円です。こちらの商品すごい値上がりしましたね。昔は798円で売られてたと思うんですけど、1158円、かなりお高くなってます。こちらの商品家族に頼まれてきた商品なので買ってきたんですけど、今まで売られてたお値段に下がるといいなと思ってます。この商品はすごく良くてリピートしてた商品なので、値上がりはちょっと残念です。続いて青森県産長芋 300g×3袋入り、お値段が298円でした。1本あたり99円です。約 2L サイズ1本分みたいなんですけど、これすごい安いですね。ちょっと前に買った時は398円だったと思うんですけど、今回はそれよりも安かったです。この商品すごく長持ちもしますし、やっぱり長芋って高いのですごくお安く買えてラッキーです。こんな感じでカットされてるんですけど、カットのところおかくずが付けられてるので長持ちします。続いてプルムオンキムチうどん2人前入り、お値段が868円でした。1人前あたり434円です。プルムオンの会社の冷麺とか美味しいので、夏場売られてる時は買ってます。このプルムオンっていう会社はすごく美味しいものが多いですね。続いてメキシコ産アスパラガス 420g 入り、お値段が298円でした。アスパラガスがだいぶお安かったです。続いて男爵北海ジャガバター 4個×3パック入り、お値段が798円でした。1パックあたり266円です。こちらの商品初めて見かけました。野菜コーナーに売られてました。今まで気づかなかった可能性があるんですけど、こんな商品が売られてたんですね。レンジ、湯煎で簡単に食べられるみたいです。開封編で食べていきたいと思います。続いてビビゴビビンバの素2人前 ×4 袋入り、お値段が988円でした。1袋あたり247円です。こちらの商品昔から売られてる商品なんですけど、パッケージが変わりましたね。新しくなりました。で、ビビゴさんの商品のチヂミの素もパッケージが変わってました。ビビゴのビビンバの素はすごく美味しくて、昔はすっごい鬼リピートをしてたんですけど、最近はもう買ってないので、久々に食べてみようということで買ってみました。これが1個ストックであるだけで、ちょっとご飯を作るのがめんどくさい時簡単にできるので、とても気に入ってます。そして味も美味しいです。1袋2人前入りで247円。1人前あたりが124円とかなりコスパいいです。続いてブリポキ明太ソース 100g あたり298円。382g 入ってて1138円でした。こちらの商品リピート商品です。こちらの商品は期間限定商品だと思うので、なくなる前にもう一回買いたくなり買ってみました。ブリは足が速く生臭くなるスピードが速いんですけど、コストコのは本当に新鮮で美味しく食べられます。早めに食べちゃいます。続いて信州一味噌豚汁20食入り、お値段が通常998円のところ200円引きしてて798円でした。1食あたり40円です。今回割引してたので買ってきました。私はコストコのスープコーナーの中では豚汁、もずくスープ、グラタンオニオンスープ、この3個が好きですね。ぜひ買ったことない方はチャレンジしてみてください。続いて日水直火焼きおにぎり20個入り、お値段が948円でした。1個あたり47円です。こちらの商品頼まれてきた商品です。和風だしでお米もすごく美味しくて小ぶりなんですけど、とても好きな商品です。ちょっとお腹が空いた時に食べるの良さそうですね。続いてボッカミックスフルーツラッシー 800g 入り、お値段が788円でした。ボッカの商品でスイートポテトプリンもあったんですけど、今回は見送ってきました。パン君はボッカシリーズのラッシーが大好きです。これはいろいろなフルーツが入ってるのでフルーティーな味わいがしそうですね。
バナナとパイナップルが入ってるので、この2つがメインな味なのかなと思います。続いてバナナ 1.3kg 入り、お値段が268円でした。緑色のバナナがあったのでゲットです。続いて皿うどんキット 1220g 入り、お値段が1480円でした。この商品を使って簡単に皿うどんができるみたいですね。こちらの商品も視聴者様からこんなの売ってましたよと教えていただいて、今回あったので購入してきました。エビも入ってますね。私皿うどん好きなので楽しみです。続いてマーラー混ぜそば 1060g 入り、お値段が1180円でした。デリカコーナーでの新商品です。チャーシューがたっぷり乗ってますね。お値段はどれも一緒だったので、お肉がたっぷり乗ってそうなものを選んできました。ちょっと前までは台湾混ぜそばを売ってたと思うんですけど、それのリニューアルバージョンですかね。食べるのが楽しみです。続いてイタリアンティラミス、お値段が1798円でした。デザートコーナーでの新商品で、期間限定商品みたいです。普段売られているティラミスよりちょっとお値段がしますね。視聴者様から新しいティラミスが出てますよというたくさんのお声をいただいたので、今回買ってみました。今回のティラミスは1ヶ月限定で、甘さ控えめで作られてるらしいです。甘さ控えめはとても嬉しいです。ティラミスは好きなので開封編で食べていくのが楽しみです。上にはチョコレートが乗ってますね。ティラミスにチョコレート珍しい。続いてビーフレモンステーキ、 100g あたり138円、 1870g 入ってて2581円でした。こちらの商品2年前ぐらいに売られてた商品なんですけど、久しぶりに見たので買ってみました。牛肉が使われてるのに 100g あたりのお値段が良くて味も良かったので、今回リピートです。久しぶりに食べるので本当に楽しみです。この商品をご紹介した時に、長崎県の佐世保市発祥のご当地グルメっていうことを知りました。佐世保の味が楽しめそうですね。こんな感じで今回買ってきたものは以上です。最後までご視聴ありがとうございました。今週も本当に新商品がたっぷり買えてとても嬉しいです。どれもすごく気になる商品で早く食べたいですね。チョコスケ、チョコちゃん大事に座ってます。眠いね。チョコはおねむのようです。じゃあオフショットではブリポキとティファールの商品開けていきたいなと思います。早速このティファール開けていきたいと思います。アウトレットで見た時は1個あたり大きさは違うと思うんですけど900円、安くでも700円ぐらいだったので、コストコで買った方がコスパはいいですね。まあ、大きさはこんな感じのものが入ってます。 550ml、 800ml、 2.3 リットル、 850ml、 1.75 リットル、 結構大きそうですね。新鮮さキープ、漏れない。じゃあ開けましょう。オープン。お、段ボール開けたので寄ってきたミントさん、これはママが買ったやつだよ。じゃじゃん。おお、アウトレットで買ったやつと全く一緒だと思います。こんな感じで青でしたね。こんな感じで5種類入ってました。結構平べったいやつもあったり、いろいろな大きさがありますね。4箇所開けるタイプなんですけど、この裏にシリコンがついてるからかすごいピタッとなって、本当に液だれがしないです。1種類の大きさじゃなく、いろいろなサイズ感が入っているのでとても良かったなと思います。ミントさん前とんないでこれは家族も喜んでくれると思います。1個あたりの価格はそこそこするお値段なんですけど、使い続けてもダメにならないタッパーなので、このお値段で買えるなら安いのかなと思います。できるだけいいものを長く使い続けたいですね。チョコさん、ちょこんと座ってるね何その顔。
ゆこちゃんこっち向いて。ミントさんのお着物です。久しぶりに食べたいと思います。ブリポキ、じゃじゃん。わあ、美味しそう。なんか変わった味で、最初はいまいちかなと思ったんですけど、なんか癖になる味ですよね、これ。シーアスパラガスも入ってます。そしてアンチョビソースも入ってます。ブリもたっぷり入ってます。美味しそう。いただきます。うん、美味しい。美味しいけど、前買った時より塩味がすごい効いてますね。やっぱりブリが本当に新鮮。身もプリプリですね。まあ、そのまま食べるとちょっとしっくりこないので、ラー油入れたいと思います。このラー油が美味しいんですよ。もうたっぷり。うん、美味しい。なんか明太子感は薄れちゃうんですけど、ラー油の辛さと香りが良くなって、私はすごく食べやすいです。お酒のおつまみ、ご飯にのせて食べてもいいですし、大人のおつまみのようにして本当に美味しく食べられます。このシーアスパラガスのシャキシャキ感も好きですね。わあ、美味しい。ぜひ買ったことない方、これ買ってちょっと味に飽きちゃったなと思ったら、ラー油足してみてください。うん、なくなる前にもう一回変えてよかったです。今回はこんな感じで終わりにしたいと思います。少しでもいいなと思ったらグッドボタン、ぜひチャンネル登録お願いします。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画もお楽しみに。